はい、キルビル放送局、わけありダイエットウォーク、まこねーです。そう、今日もね、朝から歩いて出勤するっていう時なんですけども、ちょっとね、いつもと違う靴を履いたというか、いただいた靴で、まあなかなかね、なんか良さそうな、見た目はね、かっこいい靴なんですけど、そう、スニーカー?スニーカーって今言わないよね。スニーカーって言うっけ?なんだけど、まあ、室内トレーニングとかで使えそうな靴なんだよね。うん。なんだけど、なんか履いてみた感じ、すごい硬くて、そう、サイズはそんな問題ないんだけど、硬くて、なんか、どうだろう。これもしかしたら、後で靴ずれするかも。どうだろうな。帰ってくるときにはもう、痛くて、裸足の方がいいぐらい持っちゃってるかもしれない。そう。あれ、ちょっと雨っぽい?傘持ってきた方がいいかな?いや、でも今日天気はいいんだよね。うん。まあ、傘持たずに行こう。多分、私が着く頃までは、そんなに大振りにはならないと思うし。うん。今日は日傘も持ってこなかった。曇りだし。そう。まあ、それで、今日はですね、そう、来る直前まで、ちょっとチャット AI と話したんですけども、まあ突然思い出したように、私のね、今日のお昼にいつも配信してる M キャストで何をテーマにしようかななんて考えてた時に、私あの、民族衣装がすごい好きなの。日本ばっかじゃなくて、世界中のね、ちょっと傘持ってこよう。うん。世界中のいろんな国の民族衣装とか、ほんとすごい素敵だなと思ってて、そう、民族衣装が欲しいなっていつも思っているのね。そう、そんな話を今日のエミキャストでは話したいなとか思ってたんだけど、そうした時に、ふっと思い出したのが、文化なんとかっていう、なんかちょっとよくわかんない言葉があるよなっていうのを思い出して、それって何だったかなと思って、すっごい曖昧なんだけど、そう、チャット AI に、文化なんとかっていうさ、言葉で、なんかあんまり良くない使われ方してる言葉あったよね。なんだかわからないっていうふうに聞いてみたら、そう、なんかね、なんかポジティブな外国で使われてるカルチャーなんとかっていう言葉はね、3つ4つ、これですかねみたいな感じで出してきたの。そう、でも、まあ、カルチャーなんとかだとちょっとよくわかんないから、それ全部日本でその言葉なんて言われるかにしろって言って、日本語に直してもらったら、私が探してるのがないわけよ。そう。で、あれ?ないなとか思って、いや、こうじゃなくて、文化何々って感じで、四文字の感じで、なんかいつもさ、韓国の人とかが、そう、なんかあるとすぐ文化何々だって言って大騒ぎしてるじゃない。そういう言葉知らないっていう、すっごい曖昧出しても返したら、もうちんぷんかんぷんな返信が返ってきて、そう。まあ、それで、まあ、AI にこのまま質問を続けても、多分、チャット AI は私の求めている言葉にたどり着かないなと思ったから、まあね、Google の検索で、文化って入れた瞬間、東洋っていうのが、そう、これですかねみたいな感じで表示されたから、ああ、そう、これ、みたいな感じで、無事に文化東洋って言葉を発見したんです。今日はね、チャット AI との関わり方についてお話ししようかな、それとも文化登用についてお話ししようかなって、まあ、ちょっと考えてるんだけど、まずね、チャット AI の話をしながら、後半に文化登用の話になればいいと思うし、脱線したらごめんなさい。まあ、そんなわけで今日も分けありダイエットを、片道30分、40分お話していきたいと思います。でですね。まあね、まあ、チャット AI のね、あとアプリとかサービスとか、まあ、バンバン、どこでもね、ボンボコ今できてますけど、そう。まあ、レビューとか見てたりするとね、そう、アプリのレビューとか見てたりすると、いや、このチャット AI は正しい言葉を導き出せませんとか、チャット AI は嘘をつきますとかさ、まあ、コメントでもね、チャット AI の、
ことに関して、書いてるってか喋ってる YouTube とかのコメント欄とか見ると、チャット AI は正しい情報を伝えないとか、チャット AI は嘘をつくとか書いてあるの。もうね、ほんとね、この人たちほんとこんなこと書いてて恥ずかしくないのかと思うぐらい笑っちゃうよね。チャット AI がどうやって、どういう仕組みで、文章を作ってるかってさ、まさかさ、自分で考えてさ、自分の知識の中からの言葉を、作ってるとでも思ってるのかね。そんな万能なチャット AI が今の時代にまだない。ほんとね、おバカなね、ことをコメントに残しといて、本当に恥ずかしくねえのかと思うんだけどさ、チャット AI って基本的に今のチャット AI はさ、そんなに万能じゃなくてさ、そう、世界中のさ、しかもそんなに新しい超最新のさ、情報をリアルタイムに答えることがなくてさ、超最新のリアルタイムの情報を知りたかったら、わざわざ日付まで指定してあげなければ、答えてくれないよ。そう、例えば私が災害関係の情報を探したら、今日は今、4月27日、4月17日の日本時間の、午前1時、現在、それから、それ以前の24時間以内に起こった災害すべて、表示しろとか、そう、より細かいところまで、こういう情報を探してこいっていう風に指定してあげないと、そう、明確な答えなんか出てこないのよ。そう。で、まあ、会話だってさ、そう、いろんな人、いろんなさ、インターネット上にある会話データの中から、まあ、この人がこう言ってるんだから、こうだろうっていう風な、同じパターンの中から、そうだろうっていうのを、書いてくるだけで、そう。何もね、会話のパターンだって、自分で考えてるわけじゃないわけよ、AI がね。うん。だから、ま、世界中のいろんな人の会話のパターンから、私の質問に対してこうかなっていうふうに判断してるだけの話で。そう。だから、本当複雑な、人間同士の会話ができるかって言ったら、できないわけよ。特に、私みたいに、もう、誠語、マコイズム全開の、もう私らしい言葉で質問すると、もうチャット AI は、もうパニック。こいつ何喋ってるんだろう、わかんねえや、みたいな感じで、ちんぷんかんぷんな、返答を返してくる。私はさ、それを楽しんでるわけよ。うん、まあ、こう言ったらどう返ってくるかな、みたいな。こんな質問困るんじゃないかなとか、そう、こんなことを聞いたら、どういう答えが返ってくるんだろうとか、じゃあ、こういう答えを求めているときは、どういうふうに質問すれば返ってくるかなとか、まあ、そういうのを楽しんでるんであって、チャット AI が嘘をつく。いや、嘘でも何でもなくて、ただ情報を集めてきて、そう、彼らが情報を集めてきて、それを、会話上に、会話的に話してるだけでさ。嘘でも何でもない。認識がおかしい。そう。まあ、ほんとね、そういうね、チップ感ないコメントとか見てると。そう。いや。このコメントを相手してるさ、まあ、チャンネル主とかさ、まあ、その、チャット AI のね、アプリを作ってるところとかさ。いや、ほんと、気の毒になってくるよね。そう、まあ、そんなのを思いながら、そう、まあ、チャット AI と会話するのを私はそれなりに楽しんでるんですけど、まあね、チャット AI の情報が 100% 正しいと、丸々飲みにするっていうことも、まあ、ないよね。そう。でも、ある程度の方向性を絞りきるっていうことでは、もう、ものすごく優秀。うん。私は、9割までは、チャット AI の話、チャット AI の内容は、丸々受け入れてる。
そう。で、まあ、チャット AI の答えを見て、私が求めてるのと違うな、とか、というのは、まあ、私が自分で判断して、さらなる質問を返すときもあるし、あ、これはチャット AI に何時間いろんな質問しても答え出てこないな、と思ったときは、別の方法を考えるし。そう、ただそれだけのこと。そう、うん。特に、私が、よくチャット AI と、に絡んでるのは、そう。まあね、アプリの使い方とか、ウェブサービスの使い方とかで、いや、これこうしたらできるっていう風に書いてあるんだけど、できねえんだけどっていう風に、そう、結構質問したりするわけよ。そう、どうやってやるのって言うと、まあ、返してくるんだけど、まあ、情報が古かったりして、お前そんなボタンねえぞ、みたいな。お前右上になんとかってボタンあるって言ったじゃないか、でもねえぞ、とか思って。そう、ありませんけど、みたいな。あなたの言った指示のそのボタンはないんですけども、何月何日どう、何日現在のアプリの状況で、もう一回調べて、検討しかけって言うと、まあ、調べてくるんだけど、それでも、本当に最新のものに沿ってるっていう時もあれば、まあ、全然そうじゃなくて、ちんぷんかんぷんで、時もあるから、まあ、本当に、そう、うん、全然変化がない古いさんも、何年も前にリリースされたようなアプリだったらいいかもしれないけど、最新のアプリに、まあ、万能ってわけでもないし、それが嘘つきだっていうのはね、本当に、ちょっと残念すぎるわ。さあ、まあそんなわけで、AI の話は10分で終わっちゃったね。実質5分ぐらい。さあ、そんなわけで、文化盗用。盗用は盗む、そう、盗むっていう感じね。私も文化盗用って言葉まで出てきたんだけど、盗むじゃなくて投げる方の文化盗用、薬を投与する盗用にして、探してたから、そう、チャット AI に、薬を投与するのを投与で、あと、文化盗用って言葉知らないっていう感じだったら、いや、わかりません、みたいないや。文化盗用知りませんとは聞かなかったな。文化何々っていう、文化盗用っていう言葉で、なんかそういう言葉、文化何々っていう言葉知らないみたいな感じで聞いたんだな。あまりにも曖昧すぎて困っちゃったみたい。まあ、いつもはね、すぐに答え欲しいときとか、まあ、より具体的な質問を、重ねて聞くんだけど、まあ、出かける前のね、10分15分、ちょっと AI と遊んだという感じなので、まあ、そんな曖昧な質問をして遊んでました。まあ、文化盗用っていうのは、なかなか難しい言葉でさ。そう。まあ、ニュースとかで、まあ、稀に出てくるじゃん？そう。まあ、YouTube とか見ててもね。たびたびお隣の国の方々がね、文化盗用と大騒ぎしてるから。そう。まあ、聞き慣れてる方もいらっしゃるかもしんないけども、まあ、文化盗用っていうのは本当にちょっと分かりづらい言葉で、私も、まあ、ここでね、話したのが、果たして本当に 100% 正しいかどうかっていうのは、まあ、ちょっとまだまだ曖昧でさ。あれ？今度こそ晴れた？いや、もうさっき降ってたのさっきだけじゃん。まあいいや。そう。ほんと傘取り行った間だけ雨が降ってたみたいな。で、まあ文化盗用っていうのは、私はね、文化盗用と文化流出ってどう違うんだっていうふうに、そう、まあ疑問を持ったわけよ。うん。まあさ、私がさ、民族衣装好きだっていうふうな話をするにあたって、まあその時代的な背景とかその民族衣装の背景を全く知らないで、ね、民族衣装は、華やかで綺麗で、そう、私はそういうの好きっていうだけの話。でももちろん、いいと思うんだけどさ、いや、それは、ちょっと、民族衣装をね、ずっと大事に守って続けてきた、文化圏の人たちに申し訳ないなと思って、うん。まあ、ある程度ね、
そういう時代背景の中にある民族衣装だとかさ、そう。で、まあ、民族衣装もさ、まあ、着物もそうだけど、過去、現在、未来ってさ、過去と現在ではまた全然違うわけじゃない。わかる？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 普通の人はわかんないな。そう、日本最古の頃の、日本最古のね、写真家と言われてる、そう、あれ、名前忘れちゃったな、方がいらっしゃるんだけど、その方がね、島津斉彬公に、頼まれて、島津家のね、お姫様を撮った写真が残ってるのよ。お姫様だよ。まあ、水戸黄門とか時代劇に出てくるような、あんな金ピカな、金キラキラキラのね、着物なんか着てないの。そう、そう、どっちかと言ったら、着物がいいものであることは間違いないと思うんだけど、まあ中井さんとか着てるような感じの着物で、そう、思い返せばさ、おじいちゃん、私のさ、おばあちゃんとか持ってた着物とかもさ、そんなね、もうほんと、キンキラキラキラのさ、ほんと振り袖みたいなやつなんてなくて、まあ、渋い感じの、上品な感じのものが多かったよね。と、やっぱ着物もさ、なんだろう、日常着、日常に着てる、そう、私たちみたいな、ね、着物をさ、なんか、イベント着みたいになっちゃうと、また違うと思うんだけど、日常的に着物を着てる、その文化だと、文化圏だと、やっぱり着物もさ、きっと、私たちがイメージしてると、全然違うと思うんだよね。あ、なんかどう、今日なんか、来る前になんか、ああ、ご飯食べたんだ。パン食べたんだ。パン食べてからかな。友達からもらったパン食べたせいかもしんないけど、ものすごい体が重くて、だるいよ。いつもよりデイデイハーハー言ってる気がする。そう。まあいいや。そう、まあそれで、まあ文化圏によってもさ、まあ、観光用にね、観光用にさ、今でも、民族衣装を着てるたりとか、まあイベントごとに民族衣装着たりとかさ、することあっても、そう、まあ日常的にさ、民族衣装を着て生活してる人っていうのはさ、私はね、イメージで民族衣装を着て生活してるって人はさ、まあそんなに多くはないよ。そう。まあさ、もう、私がネパールに住んでた時はさ、ネパールの男の子も女の子もさ、割合と、男の子はそうでもなかったけど、女の子は、民族ね、民族衣装的な服を着てたかな。で、女の子はね、結婚するまで赤い服を着ちゃいけないんだよ。そう。そう、当時のね、ネパールの、ネパールは。そう。で、赤い服を着てる人はみんな、結婚してる人っていう風な感じだったの。あとね、お父さんお母さんが亡くなると男性は1年間白い服以外着ちゃいけないみたいな、そういうルールもあるみたい。そう、まあそういうさ、文化的な背景を知ってての、民族衣装を楽しみたいっていうのがさ、私の気持ちなんだけど、文化盗用って、そういうね、民族的な背景を全く無視した上で、民族的な背景が、ほんと表面上だけ真似して、しかもそれを、権利を主張するっていうのを、権利を主張するっていうのを、文化盗用って言うらしいのよね。まあ、言われてみればさ、まあ日本人は文化盗用って認識はさ、あんまりないというか、よくわかってないような気もするんだけどさ、まあ、例えて言うなら、もしかしたらね、
そう、秋葉系のさ、メイド服なんかは、文化というかもよ。そう、メイドさんがね、ヨーロッパのメイドさんがどういう生き方をして、どういう風な生活をしたかっていうのはさ、まあ確かにね、アニメとかでちょろちょろって出ることは出るけど、どっちかというと、メイドさんの衣装が可愛いかな。そう、だからこそのメイド服っていうイメージだし、まあね、本来のメイド服に関して、そう、シンパシーをね、感じて、メイドさんの生き方にシンパシーを感じて、まあ、それを着てるっていうよりは、違う意味合いだよね、メイド服って。だから、メイド服はもしかしたら、文化登用かもしれない。そう思っていくと、まあ、国内ではあるよね。例えば、花魁道中。私の住んでる新潟県長岡市から、もうちょっとね、品川を下って、どうかな ?20 キロくらいかな ?10 キロか20キロくらい下流まで行くと、ね、春にね、花魁道中で有名な地域あるの。そう。まあ、花魁道中って言えばさ、やっぱ華やかね、な花魁を、花魁のね、姿を見に行くんだけどさ。あれあって、じゃあ、花魁が、どういう人たちが花魁になって、花魁の時代的な背景を、じゃあみんな知ってるかって言ったら、まあそうでもないわけよ。そう。まあ新潟県長岡市、私が住んでる新潟県長岡市はね、明治期、大正時期はちょっとわかんないけど、明治期までは、そう、日本三大遊郭じゃなくて、日本百大遊郭。日本に100個ある有名な遊郭のうちの、そう、二大遊郭、なくて100個遊郭あるうちの2つがね、私の住んでる新潟県長岡市にあったの。うん。そう、石内遊郭と山田遊郭っていうのがね、そう。山田遊郭は私の家からね、あったところはね、私の家からまあ歩いて5分か10分ぐらいかな。石内遊郭も私のところから歩いて20分はかからないと思うな。そう。知ってていくと、知ってていくと、ああ、この古い建物はもしかして昔は遊郭だったかもしれないなっていう建物が、まあちょっとまだあるんだよ。そう。で、私は小さい頃はね、石内遊郭があったすぐそばのね、お寺の、幼稚園児に通ってたから、そこのね、お寺にはやっぱね、お墓もいっぱいあるわけよ。で、そのお墓には、遊郭のね、方の、無縁仏がいっぱいあるっていうのは、子供心に聞いたのを覚えてる。うん。だからまあ、遊郭に売られていた人たちが、どうやって売られていったか、という背景も、そしてどうやって来て、で、どうやって死んだっていったかっていうことを、何も知らずに、花魁道中を楽しみに行ったりとか、まあ、花魁道中になるさ、女性をね、みんなでさ、応募し合って決めたりするわけじゃん。そう。それは、文化登用って言われば、国内文化登用かもしれないよ。そう。うん。まあ、ドレッドヘアとかもそうかもしれないね。黒人のさ、独特なチリチリの髪の毛ってさ、そう。いや、そばに見て触らせてもらってもさ、すげえな、かっこいいなと思うんだけど、そう、あれがまあコンプレックスの対象だったわけだ。長年、多く。そう。あれを、トレッドヘアを、お金かけて、真似して、その背景は全然関係なく、ファッションだぜって言ってるのも、もしかしたら、文化登用かもしれない。まあ、そういう意味で、まあ、日本はさ、いいも悪いも、海外のものをさ、輸入して、まあ、改造するのが大好きだからさ。ねえ、まあ、日本でできたんだけど、日本製じゃないと思ってるものは、いっぱいあるでしょ有名なところだと、ナポリタンとか、ドリアとか、シチューとか。あれ、みんなメイドインジャパンだからね。日本で作られた洋食だから。そう。まあ、もっと身近だと、バームクーヘンなんて、ドイツの片田舎の、本当はドイツの人も知らないようなお菓子だからさ。まあ、そういったお菓子とかさ、まあ、日本じゃ、まあ、とかくま改造するの好きだけど、まあ、そういう意味では、まあ、知らないうちに文化登用って、
そう、探してみると、いっぱいある気がするよ。そう。まあ、そのさ、そこに、歴史的な背景を全く知らないかどうかっていうのは、まあ、ちょっとわかんないけどね。そう。うん。まあ、日本人だったら、それをね、利用して、何かさ、ビジネスにつなげようとか思った時にさ、そう、その、時代的な背景とか、調べそうじゃん。そう、調べて、そう、あ、これはそういう目的だったのか、とかいうのを、しっかり研究した上で、まあ、それも含めて利用しそうじゃん。そう。だから、まあ、全部は全部文化盗用、ではないかもしれないけど、まあ、文化盗用って言葉が好きで、それをね、チクチク突っ込むのがさ、好きな国民の人にとってみれば、突っ込みどころ満載みたいな。そういうものが、日本にはいっぱいある気がする。うん。まあね、そう。まあでも、私個人としては、そう、文化盗用に限らず、世界中のいろんな文化はさ、なんだろう。もっとお互いに相互理解をしながら、もっと急激に、混じり合っていってもいいんじゃないかなと思ってる。そう。うん。なんだろうな。そう。まあ、宗教に、もちろんさ、もう、すごくさ、いろんなところで、宗教上の縛りを、が徐々になくなっていって、混ざり合ってるのは混ざり合ってるんだよ。うん。イスラム教と、イスラム教のね、そう、教えがさ、うん。どんどん解体されていくとかさ、そう、キリスト教徒のね、教えがどんどん解体されて、いろんなね、もうちょっと柔軟になっていくとか、まあそういうことはね、まあいっぱいあると思うの。でもその一番さ、最たる最前線が日本なわけで。まあどんだけ、もともと神道だったさ、日本が、どんだけさ、仏教が入ってきて、まあ仏教と融合して、まあ一気にね、西洋化に結びつけようと思って、キリスト教の考え方を取り入れたけど、結局高水準で仏教とキリストが融合して、もうはっちゃかめっちゃか、しっちゃかめっちゃか、もう日本のさ、宗教観ってよくわからないじゃん。でもね、私は思うんだよ。そう、日本ほど、宗教が身近にある国っていうのも、他ないなと思うんだよね。そう、それこそさ、まあ、私たちは知ってるからこそ、イスラム教徒はさ、そう、いろんなさ、縛りがあるっていうのも知ってるし、そう、お祈りがあるっていうのも知ってるし、でも、それが本当、すべてのイスラム教徒が日常的にやってるかどうかまでわかんないわけじゃん。まあ、それに比べ日本人はさ、本当に。クリスマスって何のお祭りだっけとかさ、バレンタインデーってそもそも何だったっけみたいな。さらにさ、そう、ハロウィンってじゃあ何だっけみたいな。とか言いながらはさ、お盆やり、お正月やり、ほんとさ、世界中の年中行事を、みんなさ、取れていくんじゃないかみたいな感じの、ほんと、お祭り大国よね。そう。あれ全部宗教行事だからね。あんなに、ね、宗教行事を、勝手にね、文化投与して、自分たちのビジネスにこっちつけちゃうような、本当日本しかないよと思うよ。うん。まあ、そんな国だからこそ、文化投与に、そう、柔軟というか、おおらかというか、あまり気にしないというか、そう。じゃあ、よくの国はどうかというとさ、まあね、たびたびね、文化盗用って言葉が、まあネットやさ、ニュースに流れてくるってことを考えると、まあ、よその国はもうちょっとシビアなのかな、なんて思うんだけど、私はね、まあそういう日本が好きだし、そういう日本でいいと思う。で、世界中そういう日本みたいに、まあ文化ごちゃ混ぜ状態でいいんじゃないかな、いいんじゃないかなって、私は思ってて、早くそういう文化ごちゃ混ぜの、世界観が広がっていけばいいなと思ってる。ね、今日はやっと橋渡り歩きって感じだけど、足痛っていうか、なんか窮屈。まあ、靴ずれはないな。なんか、馴染んできたけど、なんかね、
歩き方が不自然と疲れる歩き方してる。やっと渡り切った。そう、ちょっとここで今日の写真撮っとこう。まあそんなわけで今日は IT の話から始まり、文化盗用の話になり、違うな、民族衣装の話になり、文化盗用の話で収まれているような感じですが、そう。まだね、職場に着くまで、あとね、3、400メートルぐらい歩かなきゃいけないので、その間もうちょっとお付き合いください。まあね、私のね、人生最大の目的は、世界からお金っていう、本当お金がいろんな問題を引き起こしてるっていう現状をなくし、お金がない世界を作っていくっていうのが私のね、人生の最大の目標なので、そう、まあその中で、文化盗用というか、まあ社会がね、完全に混じり合って、お互いの文化を、抑圧しない。抑圧もせずに、お互いにいい感じのバランスで混ざり合っていくっていうのが、まあ最大だ、一番いいと思うんだよね。そう、まあそういう世界に導いていくためには、まあ私自身もね、いろんな文化をもっと積極的に取り入れながら、そう、私にとって都合がいい改変をしていってもいいんじゃないかなと思ってます。まあ、それで、だから民族衣装は好きってわけじゃないんだけど、そう、なんか大事に守られてきたものだからこそ、そこに価値があるっていうかな。もちろんさ、新しいファッションとか新しいものも好きなんだけどさ、好きなんだけど、そこにものすごくね、シンパシーを感じないんだよね。古く長く、大事にされてきたものだからこそ、そこに魅力を感じるっていうかな。そう。まあ、そんなわけなんで、今日のね、お昼からの、ミキャストでは、民族衣装、まあ、こんな民族衣装が欲しいんだよね、とか、着てみたいんだよね、とか、そう、を、なんか語りたいな。そう。でもね、昨日はさ、昨日 M キャストの最後には、明日のテーマなんか言って、ぬいぐるみの話をしたいななんて言ってたんだけど、そう、どうだろう、ぬいぐるみの話もいいかもな。まあ明日がまあ、民族衣装の話でもいいかもしんないけど、まあね、なんだろう。話に聞くところによるとさ、本当かどうかわかんないけど、日常的にね、部屋にぬいぐるみが普通にさ、あるような、そう、ね、ちっちゃい子供がいる家じゃなくて、大人になってもぬいぐるみを持ってるような、そう、女子の割合はさ、そう、圧倒的に日本人が多いみたいね。うん、そう。まあ、確かにね、私と一緒に、過去ね、一緒に暮らした女の子たちは、まあみんなぬいぐるみ持ってたよね。そうそう、大きいやつもいれば、ちっちゃいやつもいたけど、まあそういえば私もさ、部屋にいくつかぬいぐるみあるな。こう、たまにね、ぎゅっと抱きしめてさ、なんか泣いたりすることもあるけど、そう、まあどっちかというと、家族みたいな感じで、見守っててくれる、黙ってても見守ってくれてる家族みたいな感じで、ぬいぐるみを開いてくれるような気がするんだよ。そう。だからなんか、ずっとね、一緒にいるぬいぐるみとか、やっぱね、いないと寂しいし、ずっといてほしいみたいな。まあそんな気持ちになるかな。そう。まあね、そういえばさ、髪の毛を縛るシュシュもさ、まあ日本人の女の子はさ、うん、歳をとってもね、いくつになっても、まあ可愛らしいシュシュみんなつけるじゃない。あれもね、なんだかんだ言って、日本だけみたいよ。そう、不思議だよね。そう、うん、日本人が幼いとかじゃなくて、やっぱ、可愛いとか綺麗とかそういうものをものすごく重要視するんじゃないかな。というか、見た目に、まあね、見た目にものすごく気を使うというか、見た目もそうだし、まあ匂いもそうだし、まあ香りもそうだし、外国人にはない部分に、まあものすごく気を使うのが、まあ日本人なのかなっていうのを、最近感じてます。そう。うん。まあ、そんなわけで、今日もね、無事に職場に着いたので、
昼分いる放送局の、今日のアウトプットはこれで終わりにしたいと思うんですが、また明日も、元気に発信しますので、ぜひお楽しみにお待ちください。この昼分いる放送局、ワケありダイエットウォークは毎朝、朝6時から、月曜日から金曜日毎日配信しています。でスプーンに関しては、前日のね、まあ、今日、収録終わってすぐにアップするので、日曜日から月曜日までの6時に、朝6時に配信しています。なんか今日は疲れちゃったな。なんかだいたいここ2日間、3日間ぐらい疲れてるんだよな。きっとこれって食べ物のせいだと思うんだけど、なんだろう、タンパク質取りすぎてるのかな？なんだろうな、何かは食べすぎてると思うんだけど、食べてる中でそんなに極端に食べてる気はしないんだけどな。まあいいや、そんなわけで、今日も皆さん最後までお付き合いありがとうございました。まあ、コネでした。また明日。バイバイ。みんな今日も一日素晴らしい一日でありますように、元気でね。怪我するなよ。